霊夢です。ゆっくりマリサだぜ。マリサマリサ。どうしたんだ霊夢。地球っていつかなくなっちゃうんだよね。あと50億年もすれば、膨張する太陽に飲み込まれてしまい消滅すると、考えられているな。そんな時人類って滅びるしかないのかな？どこかに人が住める星とかあるのかなって。考えてたら、ご飯が喉を通らなくなって。地球によく似た天体、ケプラー 1649C って星が見つかっているぜ。おお、そこに人は住めるのかな？よし、じゃあ今回は、最も地球に似ている天体、ケプラー 1649C について解説していくぜ。地球のことや、人類が住むことができる星の条件についても解説していくから、ぜひ最後まで見ていってくれよな。今回も楽しみ。それではゆっくりしていってね。地球とはどんな星？地球って言ってたけど、地球はそもそもいつできたの？46億年前に、太陽系の他の星たちと共に誕生したんだ。できたばっかりの地球ってどんな感じだったのかな？誕生した当初の地球は小惑星の衝突が頻繁に起こり、地表は溶岩に覆われ、地表の温度は1000度を超え、大気の主成分は二酸化炭素と水蒸気で酸素はほとんど、存在せず、生物が住めるような環境ではなかったんだ。そこまで違う環境だったんだ。よくそれで今の地球になったよね。地球の温度が徐々に冷え、空気中に存在した水蒸気が液体として存在するようになった結果、地球に海ができた。そしてその海の中に光合成を行う生物が、誕生し、大気の二酸化炭素を酸素に変えていった。こんな感じに、地球は誕生してから時間をかけ、徐々に現在の環境に変化してきたんだ。今住んでいるところなのに全く知らなかった。他にも地球のこと教えてよ。スケールが大きくてよくわからないかもしれないが、太陽からの平均距離は1億4960万km。光の速さで8秒の距離、半径は 6356.752km で、一周4万75km の大きさだな。寝たら覚えてなさそう。平均温度は15度で、大気の成分は窒素が 78%、酸素が 21%、アルゴンが 0.93%、二酸化炭素が 0.038%、そして地表の 71.1% は液体の水。つまり、海に覆われている、現在のところ生命が唯一確認されている星だぜ。やっぱり他の星では生き物って見つかっていないんだね。ハビタブルゾーンとは？他の星に行くにしても、やっぱり生きていける環境じゃないと、ダメだよね。最低限何があれば生きていけるかな？生物が生きていくための条件は、適度な温度、気体の酸素の存在、液体の水の存在の3つだと言われているな。どれもなくてはならないよね。私はあと、美味しいものが欲しいな。そして、自分のエネルギーで輝く太陽のような星を恒星と言うんだが、この恒星の、周囲で生物が生きていくことが可能と考えられる領域のことを、ハビタブルゾーンと言うんだ。具体的に言うと、死星。連なってる星の中で最も明るい星の、ことで、地球にとっては太陽のことだな。その死星の周囲で、十分な気圧を持った天体の、表面に、液体の水が安定して存在することができる範囲のことを、ハビタブルゾーンと言うんだ。つまり、ハビタブルゾーンに存在する惑星こそが、人類が移住することができる、かもしれない、地球に似た天体がある可能性がある、ということなんだ。つまり明るい星の周りから、人が住めそうな星を探したらいいんだね。ちなみにハビタブルゾーンの範囲は死星の恒星の高度などによって変わり、明るく温度の高い恒星ほど遠く、暗く温度の低い恒星ほど近いところ、がハビタブルゾーンになるぜ。ハビタブルゾーンに存在する太陽系の惑星、太陽系では、地球の他にどの星がハビタブルゾーンに入っているの？地球の衛星、月や地球のすぐ内側を回る金星、そして地球のすぐ外側を回る火星のほか、準惑星ケレスや、小惑星ベスタをはじめとする多数の小惑星が、ハビタブルゾーンの範囲内に存在すると言われているんだ。金星には住めないのかな？金星は地球のすぐ内側を回る惑星で、大きさは地球とほぼ同じなんだ。それだけ聞くと良さそうだよ。金星は太陽から最も遠ざかった時に、ギリギリハビタブルゾーンに入るという、ぐらい太陽に近い位置にあることに加え、大気の主成分は温室効果ガスである二酸化炭素で、気温は462度にもなる。さらに地球の90倍という非常に高い気圧で、星全体が圧力釜のようになっているんだ。とてもじゃないけど住めないね。そんなに気温が高いと、水もないよね。水は当然液体で存在できず、蒸発して水蒸気になってしまう。そしてその、水蒸気自体も、毛布のような役割を果たして惑星の温度はさらに上がる、暴走温室効果という状態になるんだ。そして水蒸気は強い太陽の紫外線に、よって水素と酸素に分解されてしまう。酸素は金星の大気に、多く存在する硫黄や岩石に吸収され、水素は宇宙空間に逃げ、金星に水は存在できなかったと言われているな。
一説によると過去に液体の水が存在した可能性があると言われているが、現在の金星はとても生命が存在できる環境じゃないぜ。思った以上にとんでもない環境だったよ。火星はどうなの？火星は古くから生命が存在するかもしれないと言われていたり、将来人類が移住の計画があったりと、地球に似た星と言われることが多い星だな。さらに火星には水が存在すると言われているんだ。火星を望遠鏡で見ると、北極と南極に白く見えるところがあり、これは、二酸化炭素の氷。つまり、ドライアイスと、水の氷であることがわかっているんだ。おお、そして火星の表面には水が流れたような跡が見られるなど、大昔、火山活動が、現在より活発だった時期には気温が今よりも高く、気圧も高かったと、考えられていて、水が液体で存在した可能性があると言われているんだ。今も火星の地下には、永久凍土という形で水の氷が存在しているとも、考えられているな。それならって思ったけど、液体の水があったとしても昔なんだね。火星は地球の半分ぐらいの大きさしかなく質量も小さいから、濃い大気を維持する、重力がないんだ。火山活動が終わるとともに、大気は宇宙空間に逃げ出して次第に薄くなり、それに伴って気温も低下。そのため火星の大気は地球に比べて非常に薄く、火星表面では水はすぐに、沸騰してしまい、宇宙空間に逃げてしまう。火星もとてもじゃないが人が住める環境とは言えないな。地球に近い星でもそううまくいかないもんだね。良い予感はしないけど、他に言ってた小惑星とかはどうなの？準惑星セレスや小惑星ベスタといった他の天体もハビタブルゾーンに存在してはいるものの、いずれも質量が小さく大気も存在しないため、水は液体で存在できないんだ。やっぱダメだよね。過去に液体の水が存在した可能性がある天体はあるが、太陽系内で液体の水が、安定して存在できるのは今のところ、地球のみとなっているんだ。水は適度な気圧がないと液体では存在できないから、水が液体で存在することができるかどうかは、その惑星がハビタブルゾーンにあるかどうかという、だけでなく、恒星からの液体の水を維持することが可能な重力と大気を持っているかどうか、つまり惑星の質量、つまり重さも関係してくるんだ。質量の小さい天体では、大気を保持することができないため大気は薄くなり、真空のような状態に、なってしまう。逆に質量が大きすぎる天体では大気の量が多くなりすぎて木星のようなガス惑星になってしまうんだ。恒星との距離と惑星の大きさが大事なんだね。両方ともちょうど良いところって案外難しいことが分かったよ。全宇宙で地球に似ている星はどれくらい見つかっている？でも太陽系だけで探さなくてもいいよね。この宇宙にはどれくらいの星があるの？我々が住む太陽系が属する銀河系には2000億個の星があると言われているな。そんなにあるなら、地球に似た星の一つや二つあってもおかしくないよね。それじゃあここで、地球にどれくらい似ているかを示す指標の一つ、地球類似性指標を紹介するぜ。どんなものなの？地球類似性指標は、惑星の半径、密度、脱出速度、表面温度を計算し、地球を、1として、どれくらい地球に似ているかを0から1で表した数字なんだ。1に近いほど地球に似ているってことだな。例えば太陽系内で言うと水星は 0.60、金星は 0.56、火星は 0.70。太陽系で最も地球に似ている惑星は、火星ってことだぜ。なら太陽系の外の星はどれくらいの数値のが見つかっているの？ D ガーデン星 B と呼ばれる惑星で、地球類似性指標は驚異の 0.95 を叩き出しているんだ。D ガーデン星 B は質量が地球の 1.05 倍と地球とほぼ同じで地球と同じ岩石惑星と考えられていて、気温も温暖で表面に液体の水が存在する可能性があると言われているぜ。そんなに数値が近くても、絶対に水があるってわけじゃないんだね。地球類似性指標は理論的に地球にどれくらい似ているかを数値化したものだから、生命の存在する可能性を示したものでもないんだ。そして2009年、NASA が地球と同等サイズの太陽系外惑星を発見することを目的とした宇宙望遠鏡を打ち上げたんだぜ。その宇宙望遠鏡の名前をケプラーと呼び、重量は1トン、大きさは 4.7 メートルもある、当時最大の宇宙望遠鏡なんだ。そんなに大きい望遠鏡が宇宙にあるってワクワクするよ。このケプラー宇宙望遠鏡は地球の後ろを追いかけるように、太陽の周りを 372.5 日で周回しながら銀河系に存在する膨大な数の恒星を観測。それらの恒星の周囲を公転する惑星の中に、ハビタブルゾーン内に、存在する地球と同等サイズで、地球と同じ岩石惑星を見つけ出すように、設計されたんだ。つまり、簡単に言うと、太陽みたいに光り輝く星を見つけ、その星のハビタブルゾーン内の地球と似た星を見つけるような設計だな。おさらいしておくと、恒星イコール自分のエネルギーで輝く星だぜ。ありがとう。
ハビタブルゾーンは星の光る強さによって、変わるんだったよね。光の強さもわかるってこと？恒星の明るさの変化を捉える光度計が搭載されているんだ。恒星の前を惑星が横切った時に、どれぐらい恒星が暗くなるかを測定。それにより、恒星のハビタブルゾーン内にある地球と同等からやや大きいサイズの、岩石惑星を見つけ出し、光線軌道や大きさを測定したり、恒星の性質を観測したりしたんだ。たくさん見つけるとわけがわからなくなりがちだけど、その見つけた星には全部名前はついてるの？惑星が発見された姿勢の恒星や、発見された惑星には簡易的に、名前が付けられているぜ。恒星は発見した探査機の名前プラス観測した順番の名前が付けられるんだ。例えばケプラー5なら、ケプラー望遠鏡が5番目に見つけた恒星だぜ。惑星は、主星の恒星の名前プラス発見された順に、A、B、C といった感じに名付けられたんだ。そしてこの望遠鏡は、稼働開始から2年近く経った2011年1月、ケプラー 10B と呼ばれる惑星を発見したんだぜ。つまり、ケプラー望遠鏡が10番目に発見した恒星の周りを回っている星の中で、B だから2番目に発見した星ってことだね。その通りだ。恒星単体で言うと、ケプラー10だな。このケプラー 10B は、太陽系外惑星としては初めて発見された地球と同等サイズの、同じ岩石で構成された惑星なんだ。その星に住むことは、残念ながらできないぜ。大きさは地球の 1.4 倍で約3倍の質量。そして太陽にかなり近く、惑星表面の温度は1560度と鉄も溶けるぐらいの、高温になると推測されているんだ。暑すぎて全然住めないね。だが、太陽系外で地球と同サイズの岩石惑星が見つかったということは、地球に似た、環境の惑星を見つけるための非常に大きい進歩となり、期待が高まったんだ。その後も似たような星は見つかったの？例えば、2011年12月に発見されたケプラー 20F は大きさが地球の 1.03 倍とほぼ同じで、この恒星であるケプラー 20は太陽とよく似ていることが判明したんだ。2011年の時点でケプラー宇宙望遠鏡は2326個の惑星候補を発見し、そのうち207個が地球と同じ大きさ、48個はハビタブルゾーンに存在すると、推定されたぜ。10年以上前でそんなに見つかってたんだ。その望遠鏡すごい。2013年の時点でケプラー宇宙望遠鏡の観測したデータに基づいて推定すると、太陽系が属する銀河系には、太陽と同程度、または太陽より小型の恒星の周囲を公転し、かつハビタブルゾーン内に存在する惑星は400億個。そのうち110億個は太陽と似た、性質を持った恒星の周りを公転している可能性があると推測されたんだ。そして地球から1000光年以内には、少なくとも3万個の生命が居住可能な惑星、があると考えられたぜ。予想とはいえそんなにあるんだ。距離によって行けないところも多そうだけど、近くにも何個かありそう。ケプラー望遠鏡はまだ動いてるの？最終的に2018年までの9年の間稼働したんだ。53万個余りの恒星を観測し、2662個の太陽系外惑星を発見した。すごい望遠鏡だぜ。そして太陽系外に存在し、かつ地球と同じくらいのサイズの惑星の中で、最も地球に似ていると注目されている惑星があるんだ。なんて惑星なの？ケプラー 1649C だぜ。ケプラー望遠鏡が1649個目に見つけた恒星の中の、3個目に見つけた星ってことだね。ケプラー 1649C とはどんな天体？ケプラー 1649C はどんな星なの？地球から見て白鳥座の方向、約300光年離れたところにある、恒星、ケプラー 1649 の周りを公転している惑星で、地球類似性指標は 0.93 だな。大きさは地球の 1.06 倍と地球と、ほぼ同じと推定され、地球と同じ岩石でできた惑星であると言われているぜ。そんなに似てるんだ。さっき、太陽に近くて1000度、超えてる星があったよね。ここは大丈夫なの？地球と太陽の距離と比べると非常に近いところを公転しているんだが、恒星のケプラー1649は大きさが太陽の4分の1程度で、温度も低い恒星なんだ。ケプラー 1649C がケプラー 1649 から受ける光の量は、地球が太陽から受ける、光の量の 75% と推定されているぜ。ちょっと寒いくらいなんだね。そして存在する大気の組成次第では、その大気の温室効果によって地球と同じ、ぐらいの気温となり、液体の水が存在できる可能性があるんだ。地球とほぼ同じ大きさや、温度が同じだと考えられる惑星は多数見つかって、いるんだが、その両方が地球と同じだと考えられている惑星は、今のところ、このケプラー 1649C だけだぜ。あんなにたくさんの星を見つけてもたった一つだなんて、そんなに、難しい条件なんだね。
ケプラー 1649C に生命は存在できる？液体の水が存在する可能性があるって言ってたけど、もしあるなら生物が存在している可能性もあるのかな？残念ながら、その可能性は低いと言われているな。恒星の温度が低いことは言ったよな。まず太陽の表面温度が約6000度に対し、2000度から3000度しかないんだ。でもその分、距離が近いから温度は大丈夫なんだよね。その距離が懸念材料で、惑星が死星にあまりにも近いと、惑星が潮汐ロックという状態になると考えられているんだ。潮汐ロック？惑星が主星の引力の影響を強く受けて自転できず、惑星が常に主星の恒星に対して同じ面を向けたままになる状態のことだな。月は地球に対して常に同じ面を向けているんだが、この状態と同じだぜ。言われてみれば絶対同じ模様だもんね。それはダメなの？永遠に昼の面と永遠に夜の面が存在することになるからな。片方の面は永遠に熱せられて灼熱の世界、もう片方の面は永遠に闇に閉ざされ、極寒の世界になってしまうんだ。それは無理だね。他にも生命が存在しないであろう理由があって、ケプラー1649のように温度が低く小さい恒星を赤色矮星と言うんだが、赤色矮星は活動が活発で、フレアと呼ばれる強大な爆発を頻繁に起こすんだ。フレアがあるとどうなるの？大気が吹き飛ばされて失われている可能性や、強烈な放射線や磁気嵐が降り注いでいる可能性があるんだ。そしてケプラー1649から受ける光は赤く、赤外線に近いものであると考えられているから、生物が存在するのは難しいと言われているんだぜ。惑星だけじゃなく、恒星のことまで考えなくちゃいけないんだね。私たちは太陽でよかった。とはいえ、まだ解明されていないことが多い天体でもあるからな。地球に近い性質を持っている可能性があるのは確かだし、これからの研究によって、生命が存在できる可能性が高まるかもしれないから、これからに注目だぜ。人類が行くことはできる？これからの研究でもしも生命が存在できるってなったら、私たちはそこまで行くことってできるの？300光年って言ってたよね。ケプラー 1649C の前に、まずは太陽を除く地球から一番近い、恒星までを考えてみるぜ。そこはどのくらいの距離があるの？プロキシマケンタウリと呼ばれる赤色矮星で、地球からの距離は、4.2 光年くらいだな。1光年でも光で1年かかるとかだっけ？その通り。1光年を距離にすると、9兆5000億キロメートルだな。遠すぎて想像がつかない。でも宇宙船なら意外と早かったり？今地球から最も遠いところにいる探査機を例に出すぜ。1977年に打ち上げられたボイジャー1号で、打ち上げから45年経った2022年には、地球から233億キロメートル離れたところを秒速17キロメートル。つまり時速6万1500キロメートルのスピードで飛行しているんだ。発射。だがさっきのプロキシマケンタウリまでは約40兆キロメートルあるから、現在最も遠いところまで到達しているボイジャー1号ですら、隣の恒星までの距離の1700分の1ぐらいしか進んでいないんだ。近い恒星から行った理由がわかったよ。でもそれは1977年のだよね。今はスピードアップしていないの？だいぶ速くなっているんだ。今の人類史上最速の宇宙船は、NASA が打ち上げた太陽探査機、パーカーソーラープローブで、その速度は約時速34万キロメートルにもなるんだ。それならって思ったけど、近い恒星でも40兆キロメートルあるんだっけ？これでも16211年かかるな。途方もないね。ちなみにケプラー 1649C までは何年かかるの？300光年あるから、さっきの人類最速の宇宙船で94万年かかるぜ。そもそもまだ人類は、その足で行ったことがある地球以外の、天体は月だけだからな。隣の惑星である火星や金星ですら到達、できていない現在では、恒星間航行の実現はほど遠いんだぜ。もしも地球と同じような人が住める星が見つかったとしても、そもそも、そこに行くことが難しいんだね。締め。今回は地球に似た天体、ケプラー 1649C について掘り下げてみたぜ。今回も面白かった。けど、人類が他の星に行くのって、思ったよりも難しいんだね。距離の問題もあるけど、今見つかっている地球に一番似た惑星ですらそんなに地球と、違うなんて思わなかったよ。だが、まだまだ宇宙はわからないことだらけだからな。例えば木星や土星には毎年のように衛星が発見され、木星は2015年に53個だった。衛星は2023年で84個に、土星は2015年の53個から86個まで増えて、いるんだ。そしてまだ増えるだろうとも言われている。つまり太陽系内ですら、まだまだ解明されてないことがたくさんあるんだ。約9億キロメートルしか離れていない木星でも新発見があるから、300光年も離れているケプラー 1649C は人類が想像しているより、もっと、楽園な星。
の可能性だってあるしな。これからの技術に期待だね。距離だって、映画とか漫画で、見るようなワープができるようになるかもしれないよね。ここ数十年で宇宙に関する技術は急成長しているから、10年後には驚く進化を遂げていてもおかしくないな。ということで、今回の動画は以上だぜ。この動画が面白かったらチャンネル登録と、グッドボタンをポチッとしてくれたらとっても嬉しいぜ。よかったら他の動画も見てね。最後までご視聴ありがとうございました。